はいどうも、ジョジョです。さあ今日はですね、東京都までやってきまして、今回初潜入の場所にやってきてます。見ての通りなんですけど、キャッチャー防具とキャッチャーミットあると思うんですが、今回ですね、初潜入オールスターさんにやってきてます。まあ、自分はぶっちゃけ出身がキャッチャーでもないですし、これまでキャッチャー多くやってきたかっていうとそうでもないので、企画的にも今回ですね、そのオールスターさんがどんなメーカーかっていうのか、どんな特徴があるのかっていうのをですね、説明していけたらなと思います。いろいろですね、質問しながら皆さんにこのオールスターのミット防具をお伝えできたらなと思います。早速やっていきます。はい、ではまずはですね、ミットの方からご紹介したいんですけど、こちらが公式ミットの棚がありまして、この右側に軟式のミットがあります。でこの後ろ側がですね、ソフトボールとなってるんですけど、とその前にこちらメジャーでよく見る形のミットを発見しました。こちらですね、日本との違い、皆さん何が思い浮かべでしょうか。まずこちらを解説します。まあ、日本との違いっていうのは、最近動画とかでもよく上がってると思うんですけど、決してこう補給面がピタッと張ってるかっていうとそうじゃなくて、このボールを取るっていうことにすごい特化してるように自分は感じますね。なので芯も厚くて、ちょっとポケットも深い感じの形に自分は感じます。メジャーリーグ隙間がないんですけど、日本でいう谷繁さんみたいな感じなんですけど、日本だとこういうちょっと緩めた感じのが多いと、この違いですね。最初公式からいきたいので、その公式ミットにどんな型番があるかっていうのをちょっとこちらをお借りしました。公式ミットのサイズ品番表ですね。ちょ、これを元に動画を撮っていくんですけど、まず285型なんですけど、こちらはどんな型紙でしょうか。これが一番ベーシックな型となりまして、サイズ感的には、ミッドサイズ、はい、でなおかつ深さもそこそこポケット深めに作れる、なおかつこのパッドですね、こちらの方も少しこう標準サイズのパッド形状っていうのをご採用しております。まあ、取り方としては縦に使うこともできますし、逆にこうやって横に使うこともできる自在型って呼んでますけども、そういった形になります。はい、ありがとうございます。で今のものがこの285だったんですけど、もう少し大きめがいい、もう少し小さめがいい、深めがいい、浅めがいいといった感じで、ここのミットから合うミットを探していくっていう感じなんですが、もう一つ人気の型紙ということで282型、ご説明をお願いします。こちらが282の型になります。はい、これがまあいわゆる縦型と言われる商品ですね。はい、でポケットのサイズも、まあ、大きさ的にはミッドサイズで、ポケットの方もしっかり深く取れますよということで、はい、一番扱いやすい縦型のイメージかというふうに思います。なるほど、自在型よりも大きくなっていると。若干大きめにはなりますけれども、まあ、5ミリ程度のところですね。わ、はいはい、かりました、ありがとうございます。では今度逆にちょっと今と言ってはあれですけど、小型の型番を説明してもらいます。こちらが263という品番になりますけれども、はい、263、はい、縦型でなおかつ小型になっていると。お、はい、最近若干ですね、扱いやすいように小型のものが求められるというものがあるので、はい、ベースとしては282、先ほど紹介しました282よりもこっちの小指側の方が浅くなっていて、はい、コンパクトになっていると、そういうイメージの商品になります。わかりました、ありがとうございます。あの自在型あるじゃないですか、はいはいはい、285の自在型の意味として、これは縦型に使ったイメージです、はい、これは横型に使ったイメージですっていうのを手に入れてはめていただきながら、あ、どっちがいいかなっていうのができるか、ちょっとじゃあそれもはめさせていただきます、はいはい、このキャメルの方は広い感じですか。ちょっと横です。横に使った時、はい、この形ともう一個の赤い方ですね、縦に使った感じ、まあ、このパカパカしただけで もう開き具合と動かし方が変わってくるんで、まあ、実際にこの取ってみた感じっていうのはですね、合う合わない、取りやすい取りにくいは出てくるかなと思います。自分が今はめた感じではこっちの方が好みな感じはあるかなと。ぜひキャッチャーの方はですね、これをはめていただいたら一発で違いがわかるかなという感じです。はい、続いてこちらが軟式ミットなんですけど、軟式はですね2種類、R21 っていうのと R20 っていうのがあって、それに関してはこのオープンバッグとクローズバッ
の違いでミット自体は同じになってるそうです。でですね、軟式用も硬式と同じ革を使用していて、内装だったりとか形を変えて軟式を取りやすく作っていると。はめるとですね、ちょっとポケットは深めの縦型で、これをはめたらわかるんですけど、ここの薬指と小指がですね、こう効いてくる感じで、しっかり掴むっていう動作が、まあ、暴れる部分あるので、この3本を使って掴むというようなコンセプトで作られてるとのことです。はい、こっちがネイビーっていう、まあ皆さんご存知かと思うんですけど、中学軟式高校野球のルールから外れてるカラーですね、ネイビーで、こっちがブルーブラックっていう、見比べてもらいますと微妙に違うんですけど、こっちは学生対応なので、中学軟式高野連ルール対応のミットになっているとのことです。まあ、あとは草野球一般向けのカラーということで、ツートンのミットもあるといった感じになります。で、この軟式ミットの下なんですけど、エルボーフットがありまして、これはですね、近本選手が使っているということで、存じ上げてる方は多いかなと思います。エルボーとしましては、まあ、これは一般カラーですけど、これと学生対応で、フットは同じくメッシュのものと、ちょっとちっちゃめのっすかね、ちっちゃめのとがあって、これもタイプが違うかなっていう感じです。やはりメッシュになるとかなり軽いですので、足キャラの選手でもこれをつけてもそんなにこうスピードが落ちることはないかなっていう感じです。ちなみにエルボもメッシュのモデルだと本当に軽いので、スイングの動作の邪魔にもならないですし、走ってても邪魔にならないかなっていう、めちゃくちゃ軽いですこれ。そして最後には硬式軟式兼用の小型ミット、38,500円の中学生女子選手向けのミットも見させていただきました。また別の動画ではキャッチャー防具の秘密をご紹介していきます。日本とメジャーの違い、ここはですね注目です。引き続き続きにご期待ください。今日の動画は以上です。イオリューション、ガチリオにつかみ方が売りたい、2年後に独立なんて難しい、さようで帰りを待ち続けるイブちゃんのために、もう逃げ道なんてないぜ。 No hold no hold no my life No hold no hold no my life No my life No my life プーおしゃ。そして今月のプレゼント企画、ゴリスポが片付けした Z のピッチャー用グローブ、軟式用でございます。こんな感じでね、しっかりと片付けさせていただいております。チャンネル登録とコメントで応募完了となりますので、ビシビシにコメントよろしくお願いします。ゴーマシー。